資格マニアの正上でございます。ね。はい。ということで、まあ、いろいろね、まあ、資格とか、修了書とか、許状とか、証明書のね、まだね、こうね、お話をしてきておりますけれども、まあ、取るに足らないお話なんで、あ、別にどうでもいいやと思う人は、ここでね、はい、カットしてもらってもいいです。ということで、今回はね、フルハーネス型安全帯使用作業、特別教育についてですね、おじさんもね、はい、取ってきました。最近よくできたやつね。こちらの方でございます。わかりますかね、フルハーネス型安全帯使用作業特別教育修了書ということでね。まあ、安全帯って何て言うか、とか、ほら、現場なんかとかでね、こうやってこうね、こう、よく腰に巻いて、昔ね、昔はこういう腰に巻いてたやつですよね。で、ここになんかガチャーンとかね、ちょっとあんま絵下手ですけどもね、こんな感じにやってたやつを安全帯って言うんですけども、法令が変わりましてですね、その法令はね、もうね、2020年1月1日から現行のやつはダメですよ。新しい法律に則った安全基準を達成したものしか使っちゃいけないっていうのが、2020年1月3日、1月1日ね。あと、まあ、今年2020年、あと2年後ですね。あともう2年も切っておりますけどもね。こういうふうに変えていかない。つまりね、こういう人がいたら、こうやって、ここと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 、あんように見て、ここ、全体的にバランス取れるって。横の、バンジージャンプとかにビョーン行った時にあれ、ベーンってぶら下がる、ああいうね、ああいうすんごいの。パラシュートみたいにもう、ここから、ビューン、こう、ベーンってなってるやつね。あれです。あれのことですね。今ね、腰ベルトだけなんでね。これなぜいけなくなかったりとか、まあ、これをね、やって落ちた時に、こう、ガクーンとなっちゃうわけですよ。ガクーンと。ね。ガクーンとなって、ここと腰、あ、もうちょっと半身不随になっちゃったわとかね。こう、上向いたり下向いたり、すごい一点に集中してしまうんで、非常にダメージが大きいと。まあ、落ちて死にはしなかったけども、ちょっともう一生ちょっとダメだよ、みたいなんで。でどうしたかってさ、こう、全体的にブワーンといけば大丈夫じゃないのっていう話になってね。こういうのを積む。ね。大体これね、安いのに2000円ぐらいからあるんですけど、これ多分ね、安いのに2万円は10倍ぐらい値段が跳ね上がるんですね。その準備をしなきゃいけないし、教育もしなきゃいけない。使い方、取り付け方もね、勉強しなきゃね、ちょっとなかなかこういうの簡単に取れないんで、ということで、今後ですね、まあ一応 6.5 メートルって言われても多分 5. 何メートルが基準なんていうか、ちょっと法律がここ、この数字は変わってしまいますと思います。以下の場合はいらないですよって、ここら辺の数字ちょっと変わるんで、ちょっと注目しておいてください。自分が受けときは 6.5 メートルって話だったんですけど、それ、5.7 メートルの場合になるかもわかんないですけど、現場とか、その、軒高の高さによって、軒高ってね、この、建物によって違うんですよね。そこら辺の細かい、注意点もあるんで、ほぼね、もうフルハーネスを使った方がいいんじゃないかってお話です。安全のためにね。で、ここはもう完全に2020年1月1日全員これを使ってくださいみたいなね、感じで、またね、事業者、経営者の方に負担がかかってしまうような法律ですけども、これは安全のためなんで、ぜひともね、参考にしていただければいいかなっていう、思いますけども、まさかみ余計なことを言うなって、最近よく言われてます。言いますよ。やっぱり労働者守らなきゃいけないんでね。もう、まさかみてめえ、この野郎、お前、そんなてめえがな、そんな動画 YouTube でアップするからな、うちの従業員がな、特別教育受けさせたってうるせえんだっていうね、苦情来ております、現に。ね。はい。もう、即答で、法律守ってくださいって返すだけですけどもね。ごめんなさいって言いますけど、間違ってないからね、間違ってないからって押し付けてるわけじゃないんですよ。これは全て、労働者のためだからね。うん。勘違いしないように、もうね、うざいって言われようと、なんて言うと、俺は続けます、これ。事業者の方、やっぱりね、労働者を守っていかなきゃいけません。労働者にはね、家族がいます。ね。家族の方が悲しむようなことになっちゃいけないと思ってね、まさがみはね、日々こういうふうに、資格マニアを兼ねて配信しております。まあ結構お金かかるんですよね。もう本当にね、安全帯で1980円とか2000円で売ってるのが、いきなり2、3万になるんでね。うん。本当ね、負担かかる。うん、これわかります、重々。10人いたら、これだよね。これも定期的に変えなきゃいけないもんなんで、お金かかるのはわかりますけども、これはもう、やっぱ労働者の安全ね、命を落としてからでは遅いんでね、やはりここら辺はちゃんと教育を受けさせて、この、ね、墜落制止器具って言われるね、ハーネスタイプのやつを用意しなきゃいけませんっていう話ですよね。うん。
まあそんな感じですけどもね。まあいろいろこういうはず。まあその建築業界とかそういう危ない業界、そのね、高所で働かない人はまあ関係ない法令ですけども、こういう法令があるんですよ、みたいな感じでね。かな。だから建築業現場見てこれをやってなかったら、あ、遅れてるなって思うぐらいに思っててもらったらいいですし。本当ね、大変なわかるんですよ、建築業界の人、男とかもよく少ない予算の中でやってて、ね、だってヘルメットだってね、顎紐を変えたり、このヘルメットをね、定期的に変えたりしなきゃ、使用期限っていうのがあるんでね、大変の中にまた、これまたね、もう負担かかると思うんですよね。で、僕はね、思うのは、その事業者ばっかりに負担かけずに、ね、国が税金取ってるんだから、事業税とかな、ね、復興税とかいっぱい取ってるんだから、ちょっと、なんだろう、お国がね、お上がちょっと支給するのもありかなと思うんですよ、これ。ダメですか？ダメ？と思うんですよね。まあ、全部だって事業者の、本当ね、事業者の方がね、中小企業特にね、予算ない中でこう、請負しながら、その中でこう、購入お金をどんどん使っていかなきゃいけない。大変ですよね。ねえ。まあ永久に使えるんだっていうこと、例えば1人ね、3万円のやつしましょう。ね。それ10人いますと。30万ですからね。これが、ね、何年に1件変えなきゃいけない。ね。手袋だって、作業服だってあるし、ヘルメットだってあるし。ね。それを数万円のやつをこうね、なんかこう変えていくっていうのは非常にね、厳しいと思うんですよね、やっぱりね。ここら辺はちょっとね、国がちょっとある程度考えた方がいいのかねって、正止めは思っている今日この頃でございますね。はい。まあ、こういう特別教育ね。正止めは、ちょっとね、まあ、障害者なんでね、どうかなと思ったんですけども、念のためね、取りました。多分足場の上には乗ることはないと思うんですけども。ということで、まあ、ここでね、ちょっと、こういう話ね、墜落っていう話が出て、言葉が出てたんで、これね、知ってます。ちょっとね、あ、これ、ちょっと間を持って使おうかな。墜落と転落と落下の違い。わかります？これ。墜落わかる人。転落わかる人。落下わかる人。ね、似たような言葉でも違うんですよね。墜落。例えば、飛行機が落下する。言わないですよね。飛行機が転落する。言わないですよね。飛行機が墜落する。これ言いますよね。墜落っていうのは、空中に浮いた状態でどこにも触れず落ちることを墜落って言います。で、転落っていうのは人がどっかに当たりながら落ちること、これを転落って言います。落下っていうのは物が上から下に落ちること、つまり落下っていうのは両方入ってますよっていうことですよね。で、墜落はこう空中の状態でこのままバーンって落ちちゃう。ね。転落はこう、どんどんどんみたいな。当たりながら、転がり落ちながら、ね。階段から転落するとか。ね。そういう感じですよね。まあ、こんな感じです。でも、まあ、こういうふうに言葉を使い分けていますよっていう、ちょっと豆知識でございますけども。まあね、なかなかね、もう本当に安全に作業してもらう中で、やっぱりいろいろお金かかって大変なんですよね。それ非常によくわかりますけども、やはりね、やっていただきたいと思っている今日この頃、正上でございます。まあ、決して正上はね、労働基準局の回しもんでも、日本国家の回しもんではございません。でも、ただ、やはり労働者はね、やはりの安全を守るために、やはりね、配慮していただきたいと思っております。今回のね、ウフルハーネス型安全対使用作業特別教育っていうのが今あるんでね、もうこんなったらもう使わなきゃいけないんでね、絶対もうね、だからもうあと1年ちょっとですよ。ね。はい。とにかく従業員の方が高いところに上る、会社の従業員の方にはね、ぜひとも事業者の方、中小企業ね、お基地さえかかわらずね、高さは一緒ですよね。大企業の人は、まあ、100メートル登ってもいいです。でも、中小企業は2メーターしか登ってもいけません。で、そう普通ないですかね。もうね、作業は高いところね、中小企業であろうが、大企業の人であろうが、ビルの上はビルの上なんでね、やはり気をつけていただきたいと思っている、今日この頃、まさがみ療法でございます。ということで、今回はね、フルハンス型安全、対
会使用作業特別教育の修了書を持ってまーすっていうね、お話でした。それでは皆さんごきげんよう。さようなら。また会う日まで、会える時まで。正上隆法でした。